こんにちは、北浜なんです。10月といえばハロウィン。東京ディズニーリゾートやユニバーサル・スタジオ・ジャパンでは毎年この時期になるとハロウィンの仮装をしながらパークで遊ぶことができるのですが、今年なんと実際に東京ディズニーシーと USJ で仮装インパをしてきました。今日はそのレポートと正直なところどっちのパークの方が仮装インを楽しめるのかという検証をした結果を発表します。では行ってみよう。まず前提としてディズニーと USJ ではそれぞれ仮装インパについてルールが定められているので、事前に公式ホームページをチェックしていきましょう。例えばディズニーでは大人が仮装できる期間は何日から何日までと定められていて、仮装できるキャラクターも基本的にディズニー作品やパークで登場するキャラクターのみ仮装 OK となっています。詳しくはパークホームページをご覧ください。逆に USJ では仮装できる期間は特に定められていなくて、仮装できるキャラクターの種類に制限はありませんが、メイクや被り物などの規定はあるといった感じです。こちらも詳しくはパークホームページをご覧ください。それでは実際のレポに行きましょう。まず東京ディズニーシーではダッフィーフレンズのジェラトーニくんという猫の男の子のキャラクターの仮装をしました。こんな感じですね。ディズニーでは昔は仮装するゲストのための専用の更衣室があったのですが、今年は用意がなかったので、みんな家から来てくるか、泊まったホテルから来てくるか、ディズニー近くのイクスピアリという施設内にある予約制の有料の着替えスペースを使うという形になっていました。私は関西に住んでいるので、前日にホテルに宿泊し、次の日にホテルで着替えをしてパークに向かいました。ホテルからパークまで少し距離があったのですが、仮装した状態で移動するので少し恥ずかしかったですね。で、そのままパークに入って、まずはキャラクターのイメージに合ったロケーションで写真を撮ったり、動画を撮りました。背景がどこを切り取ってもディズニーの世界なので、とってもいい写真が撮れますね。またディズニーは仮装したままでもアトラクションに乗れるので、アトラク派の人もいつものようにパークを楽しむことができます。ジェラトーニくんのままタワーオブテラーにも乗れました。また仮装インパの大きなメリットとして、ショーやパレードの時にキャラクターやダンサーさんに気づいてもらいやすいということがあります。実際仮装をした状態でミッキーやダッフィーたちの出てくるショーを見てたんですけど、普段の5倍くらいのファンサをもらいました。誇張なしで。ダッフィーやシェリーメイちゃんをはじめ、デイジーやドナルドたちまで気づいてくれて、すっごく構ってもらいました。キャラクターオタク的にはめちゃくちゃ幸せでした。またキャラクターと一緒に写真が撮れるグリーティングの施設では、本物のダッフィーと一緒に写真に収まることができたりと、仮装の思い出をたくさん残すことができました。他にもショップのキャストさんが話しかけてくれたり、仮装を褒めてくれたり、チェキを取ってプレゼントしてくれたりするので、頑張って準備してきてよかったなぁと報われた気持ちになりました。以上、ディズニー仮装のまとめとしては、メリットその1、ディズニーの世界観を再現した写真が撮れる。2、仮装のまま全てのアトラクションを楽しめる。3、キャラクターにめちゃくちゃファンサしてもらえる。逆にデメリットとしては、1、フリーで使える更衣室がない。これは以前の体制を知ってるだけにちょっと辛かったです。2、ディズニーのキャラ限定なので、できるキャラクターや衣装は限られる。ディズニー好きな人はいいと思うんですけど、逆にディズニー詳しくない人からしたら仮装のが限定されてしまうのがちょっと難しいかなと思います。はい、そしてここから USJ 編です。 USJ ではハロウィンホラーナイトのショーに登場するハミクマ様というクマのキャラクターの仮装をしました。こんな感じです。 USJ は毎年ハロウィン期間になるとパーク内に無料の更衣室が用意されます。またパーク外のユニバーサルシティウォークにも有料の更衣室があります。近隣のホテルに宿泊している方はホテルで着替えてくるのも可能です。今回はパーク内の更衣室を利用させてもらいました。中は少し暗いのでメイクは事前にある程度やってきた方がいいです。更衣室内にはコインロッカーも完備されているのでかなり便利です。
そしてディズニーと同じくいろんなロケーションで写真や動画を撮って楽しみました。やっぱりアメリカをイメージしたロケーションが多いので、アメコミキャラとか洋画キャラとか洋風なキャラクターが似合う印象がありますが、コラボしているアニメ作品、あと面白仮装、オリジナル仮装などゲストの工夫を凝らした個性豊かな仮装をたくさん見ることができるのが USJ の面白いところだと思います。そしてアトラクションについてですが、 USJ では主に絶叫系などウィッグを着用したままだと乗れないアトラクションがあります。なので絶叫アトラクションもバリバリ楽しみたいよって方はウィッグなしで仮装することをおすすめします。ゆるいアトラクションだったらウィッグありでも OK です。またパレードやグリーティングでキャラクターに構ってもらえたり、クルーさんに声をかけてもらえたり褒めてもらえるのはこちらも同じで、とにかくファン差が熱いです。あと私はディズニーでも USJ でも仮装何回もしてるんですけど、なぜか USJ の方がゲストの方に声をかけていただける率が高いです。なんでだろう。関西の人やっぱり距離感近いんですかね。なんかすごくアットホーム感がある気がします。以上、まとめとしてはメリット1、思い思いの自由な仮装を楽しめる。2、パーク内に無料の更衣室がある。3、キャラクターやクルーさんがいっぱい構ってくれる。逆にデメリットとしては1、ウィッグをつけてると乗れるアトラクションが限られてしまう。ハロウィン期間だけは大好きなハリウッドドリームザライドとかも我慢しなきゃいけないのでちょっと寂しいです。2、いろんな仮装の人がいるだけに若干カオス空間。良くも悪くもディズニーほど世界観が統一されてないというか、みんな結構自由な感じがあります。Kira Hominin Channel。 はい、というわけでディズニーでの仮装と USJ での仮装、どっちが楽しかったかというと、結論どっちも最高に楽しいです。仮装してパークに行こうかどうか迷ってる方がいるなら絶対に仮装して行った方がいいよってくらい楽しいです。ウィッグをつけて衣装作ってみたいなガチ仮装じゃなくても、友達とお揃いで衣装を買ってみたりとか、〇〇コーデみたいにイメージコーデを組んでみたりとか、そういうのもちょっといつもと違う自分になれる気がしてワクワクすると思います。あと自分の求めてるものによって向いてるパークが変わってくるのかなと思います。例えばウィッグをつけたままジェットコースターに乗りたい、いろんなアトラクション乗りたいって方はディズニーがおすすめだし、オリジナルの衣装で仮装を楽しみたいって方は何でもできる USJ が向いてます。なのでどっちに行こうか迷っておられる方は今回の検証もちょっと参考の一部としていただいて、行きたいパークを決めていただければと思います。私のおすすめはどっちにも行くことです。結局はい、では皆さんもうギリギリなんですけどハロウィン楽しみましょう。